はい、どうも、ロイです。今日はあつ森で遊んでいきたいと思うんですけど、ちょっと今日からですね、他人のワールド、よその人が作ったワールドに遊びに行ってみようかなと思います。これからは、Twitter かもしくは Instagram に協力者いませんかって、もしも投稿があったら応募してみてください。ということで、第1回、一番最初に遊びに行く島へ、もうね、アポが取れたので、遊んでいきたいと思います。ただいま、佐藤が、お客様を来て、佐藤。うわぁ、緊張してきた。初めての試みだ。行ってきまーす。お、来たよ、来たよ、来たよ。この企画、一番最初の、島ですね。初めての無人島。いや、もう開拓されてるのか。結構、木があるね。木めちゃくちゃ生えてる。俺の、島は、木めちゃくちゃ切ってて、で、何もない状態を作って、もう真っ平らな状態なんですけど、このワールド結構木があったぞ。来た！来た来た来た！来たぞ！こんにちは。お！住人がいる！この無人島に住人がいたぞ。よろしくお願いします。今回はですね、佐藤の初江さんのワールドに遊びに行きました。で、この企画初めての、ワールド探索なので、ちょっと楽しみです。せっかくだから教えてもらおう。どっから行けばいいか。ついていこうか。木がね、多いね。ヤシの実もある。俺のワールド逆に木が少ないのかな？森だね。森みたい。この家ゴージャス。これ誰の家？住人？フララさんだって。あれが動物か。寝てるね。ちょ、今ね、深夜帯なのでね。お家に入れないんですけど、ちょっともったいないですね。桜の木と、ヤシの木と、リンゴの木もあるね。なんかめちゃくちゃ揺らすやん。待って、これ、あれじゃない？初江さんの家じゃない？このお家、入っても良い？違う？あ、入っちゃった。入っちゃった。あ、ダークな感じだ。落ち着いた家だね。落ち着いた部屋だね。え？私の家はここです。あれ？あれ、これ誰の家これ。で、これ、誰の家？すいません、間違えたみたいです。こっち？あ、これなのね。これが本当の、初江さんの家か。おお！女の子っぽい。うわ、ギター置いてある。ミュージシャンか。ああ、すげえ、DJ もできるよ。女の子らしさに、ちょっとミュージシャン系統の、趣味があるんですね。趣味やバンドか。で、ここでお化粧したりするのか。一応小部屋が二つあるね。行ってみよっか。あ、トイレとお風呂？あ、ユニットバスやん。俺ユニットバス嫌なんだよな。トイレとお風呂混ざってるのか。でも、ちょっとなんか浴槽感はないね。広いね、浴槽にしては。これなんだ、これ。これ見られてるけどいいのか。トイレとお風呂見られてるぞ、この小人に。おっちゃんみたいな小人見られてるぞ。全然落ち着かない。全然落ち着かないよ。トイレはやっぱ小部屋の方が落ち着くな。なんで見んの？で、ちょっと最後のお部屋も見ていきますか、上。上のお部屋。広そうだな、上。俺まだね、開拓できてる。あれ？あれまだ何もない。新居かな？何にも置いてないね。あ、でもね、こういうの好きだよ。引っ越ししたてのお部屋って、もう何もないから、すごい広く見えるんだけど、これ物を置いたら狭くなっちゃうんだよね。かわいい。うまい！うまいうまい！ミュージシャンうまい！すごい。あ、見て！見て見て！見て！ DJ できる！ただね、音楽鳴らないね。音楽が鳴らない。
一緒にやるか？あれ、こっちだけかな、動くの。なんかめっちゃ踏ん張ってるけど大丈夫か？パンダも可愛いよ、パンダも。これ何？ちょっと待って、これなんだ？これ何これ、殿様バッタの、なんか頭？殿様バッタの頭、仮面ライダーやんけ、これ。なんだこれ？なんか、女の子らしさに、ちょっとしたサイコパス要素が入ってるな。じゃあ、帰るね。ありがとね。案内してくれてありがとう。うん。何言ってんのかわかんない。さよなら。バイバイ。お疲れ様。うわー、なんかちょっと寂しくなってくる。バイバイ。さよなら。あー、なに？うん、帰れって言ってる気がするわ。帰るわ。いやー、帰ってきた帰ってきた。意外とね、やっぱ人のワールド面白いわ。ね、自分と違うワールドだから、新しい発見が、まあ、参考にするとこもあったりね。うん、人の感性って面白いですよね。じゃあ、次のワールド行きますか。行きましょう、次のワールド。うわ、すごーい。すごい、すごい。あ、手振ってる。すごーい。手振ってたよ、上向いて。パリピメガネが。パリピメガネが上向いて手振ってたよ。来たー。穴掘ってる。あ、ちょっと待って、いけない。ちょっと待って、通して。通してくれ。通して。おい。おい。今回はですね、カニャさんの、カニャの島へ遊びに来ました。もう入った瞬間、ちょっとディズニー感、某ディズニーってもう言っちゃってるわ。某テーマパーク感がちょっとあるんですけど、ポップコーンが売ってたり、あのメリーゴーランドがあったり、ね、可愛らしいワールドにやってまいりました。じゃあちょっと案内してもらおうかな。もうイースターの置いてあるんだ。すげえすげえ。なにこれ？え、ピサの諸島じゃないこれ。ピサの諸島だ。世界遺産がこんなところに。動かない。動かない。うわ、すごい花畑。花畑すごいね。あの、トイレあるし。もう骸骨これおしっこしてるじゃん。え？なんかうんちはみ出てね。なんだなんだ？砂のお城だ。これは、なんだ？これは、かき氷でも作れるのかな？もしかしたら、海の家の売店かもしれないな。あれ？家ってどこなの？お、砂場！あ、遊具たくさんある。公園かな？ここは。公園だ。あ、ここであの、お母さんたちが子供が遊んでるとこ見るんよ。うちの子はやんちゃだね。公園ってさ、おばさんたちがさ、話してるのが一番楽しそうだよね。子供が遊んでるより話してる方が楽しそうだもんな。あ、お花見ができるんだ。これイースターのやつだよね。俺も欲しいな、イースターのやつ。結構卵はゲットしたから。あ、住人起きてる。こんな時間に住人起きてる？普通。起こされたんじゃなくて。ちょっと百獣の王とホワイトタイガー。なんかかっこいいんだけど、住人。なんでこんなかっこいいの？てか、なんで二人とも起きてんの？夜行性だからか。キング強い。怖い、この人。人じゃない、もう動物やん。ホワイトタイガーもいる。うわ、怖っ。すげえな。チョモランっていうの？初めて知りました、チョモランさん。仲良くなれました。ちょっと怖いね。あ、これあれじゃない？東京フレンドパークのやつだ。パジェロ、パジェロを狙おう、パジェロ。ダーツ当てんだよね。なにこれ？え？なにこれ？あはは、ゴジラが、ゴジラが檻で捕まってる。あ、でもここから出れちゃうじゃん。え、こんなの収容したんだ。
え、ゴジラ何これ、こんなのあるの。家はどこですか。え、こんな外れにある。邪魔だったかな。こんなとこにあるのか。おー、温泉だ。すげえ。天然温泉？露天風呂いいな。おしゃれだね。あ、こっち？家はどこですか？ああ、あった！家だ！見つけた！こんな丘の上にあんだね。やっぱ自分の家は特別だもんね。入っていい？入るね。お邪魔しまーす。ご主人より先に入る。お邪魔しまーす。卵落ちてる。広いね、家。3部屋あるんだ。ちょっといろいろ見てみようか。あ、ピンポン、ピンポンしたときわかるやつ。なんだっけ、これインターホンか。インターホンある。うおー、メルヘン。俺、女の子らしい。すごい女の子らしい。てか、なんで女の子のお部屋ってこういう小人みたいなの置いてあんの？なんでジジイここにもいるの？さっきもいたよね。色合いが綺麗だね、パステルカラーで。あ、なんだっけこれ、夢かわいいだっけ。最近のこの夢かわいいを全部詰めてる部屋だと思う。このジジイ以外。あ、寝室かな？寝室だよね、これね。あ、これ俺持ってるよ。びっくり箱。あ、でも大事なとこ見れなかった。大事なとこ見れなかった。これでびっくり箱ですね。これもかな？なんか出てきた。これ何これ。なんか出てきた。お人形あって、これもじゃない？もしかしてびっくり箱じゃない？なんか出てきた。え？なにこれ。なにこれ。かぐや姫？かぐや姫出てきたよ。面白い。わあ、和室！本格的な和室！何作ってんのこれ。なんかうどんか何かかな。こういう和室で食べるものって言ったら何だろう。お餅とか？お雑煮とかかな？え、なんだろうね。え？あ、2階あるじゃん。2階もあるよ。広っ。2階建ていいな。あー、イースター部屋？いや、子供部屋っぽい。すごい。子供いるの、子供いるべ。隠し子いんべ。子供部屋じゃん、これ。え？モップ見たらわかるんだけど。猫とウサギと真ん中の泉ハートだ。これ乗りたい。これ乗りたい。これ乗れない？運転中だから乗れないのかな。これ乗りてえな。あ、入れ、あ、ダメか。ダメか。帰れないんですけど。帰りたいんですけど。痛いって、痛い。やめなさい。もう帰るよ。遅いもん。親に帰ってこいって言われちゃった。帰らなきゃ。なんで？なんで？寂しいのか。よし、帰ろう。うん、びっくりした。目の前にいた。びっくりした。びっくりした。じゃあ、ありがとうございました、今日は。いや、よかったね。すごいね、しっかりしたワールドだった。泉の真ん中がハートの形って、え？帰れなかった。ゲート閉められた。